皆さん、こちら！タイトルではアメリカと日本のリア充の違いって書きましたけど、そこよりももっとさらに深いところまで掘り下げていくんで。基本的にね、アメリカも日本も割と同じですよ。リア充の人は友達とつるんだりして、ヨー、ヘイ、ウェイ、ウォー、フォーって感じ。今日話したかったのは、そのリア充たちと話す時の違い、会話をしている時の相手の反応の違いとか、どういう風に自分を扱ってくれるかとか、そういうとこ。ぶっちゃけ日本ってさ、結構話をちゃんと聞く人多いと思うんですよ。会話をしてて相手が興味ないことでもしっかり、なるほど、ああそうなんですね、ああってこう理解して聞いてくれてる気がする。まあ少なくともそういう人が多い気がする。リア充の人でも、ああそうなんだ、へえ、マジで？マジで？マジで？って感じになると思う。で、こっからが大きな違いで、アメリカのリア充に多いのは、人の話を聞いてないというか、集中力に欠けすぎやろがいっていう人が多い。じゃあまず、日本語吹き替えバージョンで再現してみるね。やあ、デイビッド！おー、どうした、ジョー？元気？元気だよ、どうだよ。え？最近新しい曲作ったんだけど、めちゃめちゃいいんだよ。もう最近作った曲の中で一番いいんじゃないかなって思ってさ。ごめん、何？え？聞いてなかったんかい！目線がっつり合わせてくれてたのに聞いてなかったんかい！この悲しさと気まずさを再現するために今度はカメラ目線でやるね。視聴者の皆さんが、俺がデイビッドとするじゃん。何か話してるっていう妄想して。でないとそのこうアイコンタクトのリアル感が伝わんないじゃん。だから GO っつったら適当に何でもいいから熱弁して、まあ、3、4秒後ぐらいにその反応するから。いい？じゃあ行くよ。 GO！ごめん、何っていう反応なんだよ。悲しくない？ちゃんと、話聞いてくれてると思ってた。聞いてなかったんかよ。しかも人によっては一度二度じゃないからね。結構何回もやられることあんのよ。電話してる時でも、もしもし、デイビッド？ああ、ジョー、どう？元気？あ、元気元気。最近どうよ、ちょっと教えてよ。うん。ちょっとこれからハンバーガー食べに行こうと思うんだけど、なんか行かない？なんか美味しいハンバーガー屋がさ、最近できたって聞いて。ちょっと待って。ねえ、俺のカバン見なかった？そこにあ、そこにな、ない？うん、うん。あ、ごめん、何？あ、いや、だから、美味しいハンバーガー屋ができたから、行かないって。ハンバーガー好きだって言ってたじゃん、デイビッド。食べに行こうよ。ごめん、何？聞けよー！ボケカツ！日本的な感覚からいくと割とありえないと思わない？だって、言われてることは聞くっしょ。なんか、まあ、ぼーっとしてたとしても、あー、うーんっていう、なんか、1回ぐらい聞いてなかったってのはありえるけど、もう、2、3回やられると、お前マジかよっていう。じゃあ、これを英語バージョンでやってみようか。Hey, yo, David, what's up? Hey, Joe, how's it going, man? Yeah, recently I made a new song and I really like it. I'm thinking of releasing it next week, so, yeah, what do you think? I'm sorry, what?この I'm sorry, what? っていうのが、ごめん、何？っていうフレーズで、まあ、多いよね。I'm sorry, what? それまでずっと目線合わせてきてるのにね、こうやって。I'm sorry, what? バカ野郎！この集中力足りなすぎる現象が、いろいろタイプがあると思うんですね。僕から言わせてみると。普通に仲のいい人とか、家族の一員でもこういうことが起こったりするんですよ。これはただ単に集中力が欠けてて、あーってなるタイプ。で、他の場合は、例えば学校のカーストが上の奴らと話す機会があった時とか、相手にされてないプラス集中力欠けてるからもう全然話聞いてもらえてないっていうコンボもあるね。この2個目のパターンの場合は友達同士ならちゃんと話聞いてるのに相手にしてないやつはそいつと話したことすら覚えてないという。たとえそれが大事な話だったとしてもね。あ、君フットボール部のアンドリューでしょ？なんか聞いた話によるとなんか3時からミーティングらしいじゃん。マジ？最近土砂崩れがあったからフットボールフィールドを使えなくなったってなんかアナウンスメントで言ってたけど、どうなの実際？おー、ケビン！ケビン！仲が良かったとしてもこういう現象起こり得る。それはまた別パターンだね。じゃあ行ってみよう。この場合は自分の言いたいことだけ言って相手の話聞いてないパターン。おー、デイビッドくん！おいしょー、元気かよー。やってんのか音楽？やってるよ、いい感じだよ。この後フットボールの試合だぜ。よかったねー。前回の試合どうだったの？すごい活躍したって聞いたけどさ、何点決めたの？デイビッド君は。んー、何？ん？いや、だから、何点決めたのってすごい活躍したって周りの人から聞いたからさ。んー、やるぜ、今日はよー。頑張ってね。やるぜ、おケビン。
これを英語のバージョンでやってみると Oh, hey, David! Hey, what's up, Joe? How's it going, bro? Hey, good! I heard that you scored a lot of points last week, man! What? No, I mean, how many points did you actually score? It was good, right? We're gonna do this! Yeah, Kevin! という感じで、男性だけじゃないんですよ。女性にもこういう人はめっちゃいます。Hey, Brittany! Hey, Joe! How's it going? It's alright!How about you? Everything's good. Hey, so are you gonna watch the football game this week? I'm sorry, what? この I'm sorry, what? What がもう What? って溶けちゃってる感じのサウンドだね。Oh, hey, Candace! How's it going? I'm sorry, what? 聞けよだから話！時間の無駄！時間の無駄！I'm sorry, what? じゃあ日本語吹き替えバージョンでいこうか。いやー、ブリトニーおはよう。あ、ジョー、こんにちは。元気してた？元気よ。そっちはどう？うん、いい感じ。っていうか、今週末のフットボールゲーム行くの？ごめん。何？あ、いやだから、今週末のフットボールゲーム見に行くのかなと思って。あ、ごめん、何？あ、キャンデス、久しぶり。すべての状況においてそういうことになってんのかなと思いきや、これがねまた違うんですよ。仕事の面接とかそういうビジネス系、まあなんかだから大事なシチュエーションになるといきなりシャープになんだよね、コンセントレーションが。だってさ、ごめん何みたいな感じだと面接の時もさ、我が社の面接に来た理由は何かねみたいになって、ごめん何とかなると思うじゃん。違うんだなこれが。面接に来た理由を教えてください。そうですね、やっぱり将来的にこのような分野で、活躍できると私は自負しておりますので、ぜひこの会社に。何そのいきなりプロフェッショナリズム出しちゃってる感じ。切り替えられんじゃん、やればできんじゃん。何なの。はぁ、This is mine. お知らせです。日本語専用ホームページ作りました。僕の情報全部そこにあります。 Facebook、YouTube、Instagram、Twitter、 僕の音楽生配信と僕の英会話レッスン全部そこにあるんでチェックしてください。何か質問あったらまた聞いてください。それではまた次回。 Fuck, shit, bitch, 悪い言葉